はい、ではベヒーモスに気をつけながら行きましょう。もう敵が全部ベヒーモスだと思って行きましょう。だから完全に攻撃なし、戦闘なしで行きます。逃げ切ります。今回はアイテムをできれば回収しに行きたくないんだよな。後回しですね。別に大したものはないだろうから。サーチライト、サーチライト、バイバイ。オッケー。チョコボリーナさんだっけ、チョコリーナさんか。これアジン臭なのかな、それとも山いか。人がいる。ここから見えるあの建物がパドラ遺跡だ。見学なら一度行っておくといい。パドラってあれだよね、戦ったよね、最後の六将軍と。確かそこだよね、パドラ遺跡って。アカデミーの存在は面白くないだろう。この上どうやって行くんだ。あ、別にサーチライトの下行っても戦闘にはなるんだ。じゃあ戦いましょうか。そんなに戦いたいなら相手しますよ。こっち強いよ、パイがあるよ。こっちパイが食らっても、あ、まあさすがに死んでるか。一体はやられてるな。まず一体落として落として落としてよ。 OK。 ちょっとファイが見てみたくないですか。あれ変わった、あれか、敵が変わったからか。結構 AI 高いな。相手が相手によって変えるってことでしょ、技を。あ、間違えた、なんかリーダーチェンジしちゃった。まあいいか。自分が今ノエルを動かしてるってことですよね。このマンドレーク強いな。 OK。 これで星5取っていくのはちょっときついかもな。ちょっとあれですか、もしかして高いとこ来ちゃったかな。いやでも最初選択できるところだったから、まあそんなにめちゃめちゃ難易度が高いってことはないだろうとは思うが、でもベヒーモス結構えぐいよね、即死だからな。もしかしたら間違えて来ちゃってるかもしれませんね、来ちゃいけないところに。敵はスルー、着いたかな。チョコリーナさん早えな、くんのお腹減ってきたな。実況立ってるとお腹減るんだよな。この先行けないんですか。申し訳ありません、ここから先アカデミー関係者以外の立ち入りは。危ない、関係者だよな。またこいつ同じやつか。あろ、あ、ちょっと違うかも。
よし行こう。これで多分終わると思う。かなりきつかったけど多分終わらせられる。ご了せるかな。なんかこっちの最大ヒットポイントまで下げてくるんだよね、この敵が。オッケー倒した。これはひどいですよね、これ多分ね。明らかにレベル高いとこ来ちゃってますね。目標タイムはるかにオーバーしてるもんな。これちょっと間違えましたね。一旦戻る。多分これ違うわ。敵が一気に強くなりすぎてるわ。やった。引きずり込まれるぞ。あ、これまたパズルフラグじゃない。お、違う違う。このブーメランは。おお、出た。超イケメン。モンスターは追い詰められると時空稼働を起こすんですよ。有効な対策は電磁ショックですね。お久しぶりです、セラさん。あなた、ホープ？ホープくんだよね。覚えていてくれたんですね。誰？ああ、アカデミー第一研究ユニット主任、ホープ・エストハイムです。あなたはノエルさんですよね。正解。誰かに聞いた？数年前ビルジー遺跡にセラさんと一緒に現れた。あれからゲートを分析した結果、ここに現れると予測されていました。こうして会うまで信じられなかったんですが、本当に時を超えて無事でよかった。僕の時間は止まっていたんです。みんなが消えてしまってから。ホープくん、ここ。あんたの感覚だとセラがいなくなってから何年も経ってるんだな。セラさんだけじゃありません。スノーもサッツさん親子もみんなこの10年の間にどこかへ消えてしまいました。クポ。そっか。数年前にパラドックスが発生した時、この謎が解ければ皆さんに会えるかもって。もうホープ先輩、私を置いて先に行っちゃうなんてひどいんじゃないですか。ここにもアリサが出てくるのか。私より年上になっててびっくりしたけど、ホープくんはやっぱりホープくんだった。お姉ちゃん、ホープくんは静かに話を聞いてくれた。私だけがお姉ちゃんの笑顔を覚えてたこと、お姉ちゃんとバニラたちを救うためにスノーが旅に出たこと、それからノエルが未来から来たことも。お二人に見せたいものがあるんです。お話は歩きながらでも。ご案内します。では。あら、冷たい。ホープくん、イケメンになりすぎだろう。どんだけだよ。パネーだ。どうしてアカデミーに参加したの？償いです。バニラさん、ファングさん、ライトさん、僕らの戦いはあまりにも犠牲が大きすぎました。お姉ちゃんもバニラたちも命を守りたかったんだと思う。私たちは命をもらったの。うん、ちょっとやっぱり事実がねじ曲がってますね。これ、10年後のホープくんだよね。僕らは未来を託されたんです。ファルシに飼われるのではなく、人間の力で社会を作るために研究を重ねる。それが僕にできる償いなんです。イケメンすぎるなぁ。絵になりすぎだよ、セラとホープくん。背伸びたよね、絶対ね。もともと順応性の高い少年ではあったが、さらに知能が増し、かつイケメンとなり、これは13-13-2は結構男性ファン歓喜のゲームかと思いきや、ホープくんファンにはたまらない一瞬でしょうね、これね。かっこいいもんなぁ。はい。
毎日19時に動画更新。3年以上経過した作品のみ扱う新作タイトル縛り実況者として活動しています。チャンネル登録してない方、動画下のチャンネル登録をクリックタップよろしくお願いします。2015年は飛躍の年になりそうです。活躍に期待してください。